改めまして、明けましておめでとうございます。本来でありますと、新藤総務大臣出席をいたしまして、ご挨拶する予定でございましたけど、今日は参議院の方の予算委員会が開催されておりまして、どうしても出席できず、くれぐれも皆さんによろしくとのことでございました。全国市議会議長会第96回評議委員会の開催にあたりまして、一言ご挨拶を申し上げます。市議会議長の皆様方におかれましては、日頃から地方自治進展のために大変なるご尽力をいただいておりまして、心から敬意と感謝を申し上げる次第でございます。地域の活性化なくして日本の経済の再生はない。全国津々浦々の国民の皆さんに景気の回復と成長の実感をしていただくよう、総務省を挙げて地域経済イノベーションサイクルの全国展開を図っているところでございまして、地域元気創造プランを策定し、今強力に推進しているところでございます。クラウド化の推進につきましては、今後番号制度導入と合わせた取り組みの加速が必要であります。総務省では昨年12月に番号クラウド推進プロジェクトチームを設置いたしまして、番号制度の導入に合わせたクラウド化が円滑かつ速やかに図られるように、各団体との取り組みを全面的に支援をしてまいる予定でございます。皆様方におかれましては、この機会にぜひ共同して情報システムのクラウド化を進めていただくようにお願いを申し上げる次第でございます。先ほど来から森会長からもお話しございました通り、小6団体、市議会議長会からも強く要望をいただきました26年度の地方財政対策に使い、おきましては、地方が自由に使える一般財源総額、過去最大でございますが 60.4 兆円を確保することができました。地域の元気創造事業費の創設や、また赤字調債であります臨時財政対策債の大幅な抑制によりまして、地域経済の活性化と地方財政の健全化を同時に進める内容としているところでございます。26年度の税制改正におきましても、会長からも要望をいただきましたが、法人住民税、法人税割の一部を国税化し、地方交付税の原資とするほか、社会課税の見直しも行ったところでございます。今後とも税源の偏在性が小さく、税収が安定的な徴税体系の構築に向けて全力で取り組んでまいる予定でございます。地方分権改革におきましては、今通常国会におきまして第4次一括法を提出することで一区切りができるような状況になってまいるわけでございますが、新たな局面を迎える地方分権改革を、地方の発意を生かした提案募集方式を導入、さらにそれを受け止めるための政府の恒常的な推進体制の整備、地方の多様化を重んじた手上げ方式の導入などにより、引き続き地方分権改革を力強く推進してまいる予定でございます。大規模災害の発生に備え、消防防災体制の充実強化が必要であり、緊急消防援助隊、消防防災通信基盤の拡充強化を図ってまいります。消防団員につきましては、地方公務員の入団促進について大臣から皆様の方に所感を送ったところでございますが、昨年成立いたしました消防団を中核とした地域防災力の充実強化に関する法律に基づきまして、消防団員の確保、とりわけ市職員の入団促進をお願いを申し上げる次第でございます。さらに報酬手当が交付税単価を大幅に下回っている団体が多いことから、額の引き上げをお願いを申し上げる次第でございます。また装備につきましても、地方財政措置を倍増いたしますので、各市においても予算措置をしっかりとお願いを申し上げる次第でございます。25年度の地方公務員の給与の減額の要請につきましては、大変皆様方にご協力をいただきまして、改めて感謝を申し上げる次第でございます。26年度の公務員の、地方公務員の給与の減額要請はいたしませんので、ご安心いただければと思いますが、引き続き行財政改革に積極的に取り組んでいただきたいと思うところでございます。総務省は地方のパートナーであります。議長の皆様とは十分な意思疎通を図りながら、皆様と共に地域を元気にし、日本再生に向けて全力で取り組んでまいる次第でございます。議長の皆様方は地域の代表の代弁者として大変なお力をいただいておる
わけでございまして、今後ともそのご尽力に対しまして期待を申し上げる次第でございます。ご列席閣議の皆様方のご健勝と全国市議会議長会のさらなる一層の発展をご祈念申し上げまして、挨拶に返させていただきます。本年もよろしくお願いいたします。